329日目。そよそよっと冷房の風を向けるためだけに回している扇風機にですね、お手手をこう当ててみたらですよ、ボーリング場にあるそよそよって出るやつあるじゃないですか、風。あれの感覚でね、ちょっとお手手がね、カラッとした感じでね、これが道しるべなんじゃないかってね、なりましたね。ということで、ちょっとカラカラな状態でやりましょう。ね。ちょうだいよ前のしずくをですよ。よし、いきます。99よかマシですよ。ほっ。おー、102回。平均ちょい以下なんだよな。やっぱちょっと、弾力がなくなってからのこれはちょっとね、消化試合になってきてますね。明日もう一回やったら、これはね、この箱は撤収させましょう。そんな感じですね。でも、走り抜けましょう。